さあスタートしました桑原幸之進選手。この桑原幸之進選手は1992年平成4年ですが、11月の20日から東京の JRA 馬事公園で行われました全日本の対障害技術競技、ラファイエルという馬に騎乗いたしまして見事優勝しております桑原選手。さあ全日本の大障害にも優勝しました桑原選手がこのエルシド岩手県の遠野市で生産されましたまだ若い4歳の馬、日本スポーツホース種ブリーデンスラートとスイーパールの3種。この馬は平成21年の岩手県の遠野市の市場で購買されました馬。さあここまで減点がありません。若い馬をこれから育てていくといいふうに昨日言っておりました。最終障害これをクリアしました。走行タイムが